二代目、松本白鸚は、日本の歌舞伎役者、舞踊家、俳優。屋号は、甲羅屋。縄文は四つ。花菱、かえもは、不船長。日本芸術院会員。全名の九代目、松本幸四郎としても知られている。本名、藤間明昭樹。背名に、西木松がある。また舞台演出家としての名に九代、こと松がある。1942年。 東京生まれ、行政中学校、高等学校卒業、早稲田大学第一文学部文学科演劇、先週中退。歌舞伎では、おうちの高来屋の芸を継承し、外祖父のハリマ屋の重厚な演目も受け継ぐ一方で、現代劇やミュージカルでの活躍が目覚ましく、日本国外では、ニューヨークブロードウェイで、ラマンチャの男の主役を、ロンドンウエストエンドで、 王様と私の主役をそれぞれ英語でこなしている。また演劇企画集団、シアターナインスや、歌舞伎企画集団、リエンザを発足させるなど、舞台芸能の創造者としての存在も大きく、旧大こと松の名で、舞台演出も行っている。さらにテレビでは、大河ドラマや連続ドラマなどで主演することも多く、いわゆる万能型の俳優である。また、 六代目染五郎時代の1967年には、野原作道を自ら作し、作曲、歌唱し、東芝音楽工業からレコードを出すほか、同曲の別アレンジをザベスト展にて歌唱したこともある。趣味は、ギター演奏、絵画、競馬など幅広い。生い立ち1942年8月、五代目市川染五郎の長男として、東京に生まれた。早くも、 3歳であった1946年5月には、東京劇場、スケロクのウイロウウイリのせがれで2代目、松本金太郎を襲名して、初舞台を踏んだ。1949年、東京、渋谷の自宅近所にある、渋谷区立上磐松小学校に入学した。同年9月には、東京劇場、平らかな清水期、坂路の遠見の樋口で6代目、市川染五郎を襲名した。 学校は小学校3年生で、東羅親族も通った、行政学園に編入した。市川団子、弟の万之助との10代のトリオで、10代歌舞伎と呼ばれ、人気を博する。1961年、東羅と小竹から東方に移籍移籍の情報は東方が、高子郎の早稲田受験もありひされていたが、事前に漏れ、 入試当日報道陣が多数は世田に押しかけ、外国語の試験中に途中で切り上げたが、無事合格した。 成人後、1965年、1966年、1967年、1969年、1980年、1982年、1987年、1991年、1993年、1995年、1998年、2002年、2003年、2005年、2009年に、1012年に、1015年に、1017年。2017年 勤め高舞伎の舞台は、毎挙に暇かないが、当たり役として知られるものは、以下の通り。映画、竹比べ、市川染五郎名義返しておくれ今すぐに野原咲く、道聞いておくれ、僕の願い泣かないで僕の恋人見果てぬ夢幸せの、明日雪の中の二人野原咲く道、セルフカバー目拾いは海へ、市川染五郎の青春ブロードウェイの、 チャレンジカレハイロのブレイクタイムスノーグースシロガン。ナレーションアルバムフィーリングイン。染ゴロライブ。染ゴロライブ東大の二代目、中村吉右衛門は弟。十代目、松本幸四郎は、長男、女優の松本義保と、松高子は、長女と次女である。この他にも九代目、中村福助、八代目、中村四官兄弟。五代目、中村時蔵、二代目、 中村金之助兄弟、六代目、中村勘九郎、二代目、中村七之助兄弟、十代目、坂東三五郎、二代目、坂東三之助、森田直親子などと遠石関係にある。ありがとうございます。